今日はですね、朝から政治番組の案件広告動画っていうか、スポンサーさんの動画を撮ろうと思って、朝からですね、林社長とお話をしてたら、ちょうどヒカルくんの財務省解体テーマの動画の話になって、堀江さんも解説動画出した方がいいですよって言われて、急遽撮影をしております。ということで、なんだこれ、令和新選組とか言ってんのか、立憲が言ってんだっけ、食料品の税率を 0% にしようみたいな話とかをしてたりとか、贅沢品に高額な税率を課そうみたいな話になってんだけども、なんつうのかな、消費税の時にそういう議論っていうか、もともと物品税っていうのがあって、昔から消費税以前っていうのは、贅沢品に対して結構高額な課税がされてたんですよね。で、それが消費税に一本化されて、まず最初 3% から始まって 5% になって 10% に上がっていったっていう、そういった経緯があるんですけど、実はこの 10% の税率っていうのは軽減税率っていうのがあって、新聞とかですね、イートインかテイクアウトで 8% か 10% か変わるんだよね。そういう風になってたりとかして、僕は何が言いたいかっていうと、まず、そもそもどこまでが食料品なのかっていう話あるじゃない？じゃあ、キャビアは高級な食料品だから消費税上げるとか。でも、安い品だったらじゃあ1000円以下は課税しないのかとか、どこで課税の線引きをするのかってめんどくさいじゃん。何が贅沢品なのかっての、これも時代に応じて変わるじゃないですか。例えば昭和30年代とかだったらテレビとか自動車だって贅沢品だったと思うけど、今、誰でも持ってんじゃん。生活保護の人でもテレビは多分買えるよね。買ってもいいことになってるはずですよ。自動車はどうかわかんないですけど。贅沢品の定義もテクノロジーが進化することによって変わるんですよ。だから、何が言いたいかってこういうことを誰かが決めるわけじゃん。で、誰かが決めるかって、やっぱり政治家と官僚が決めるわけじゃないですか。ちゃんと判断できますかって話なんですよね。だからそこにまた利権が生まれるんですよ。だから、もう、全部一律 3% でいいじゃないですか、5% でいいじゃないですかっていうのは消費税の思想ですよ。だから僕は軽減税率についてめちゃくちゃ反対なんですよね。例えば新聞がなんで軽減税率なの？おかしくないですか？ネットニュースで、じゃあホリエモンチャンネルは軽減税率じゃないんですか？おかしいよね。僕のメールマガジンだって、読売新聞だって、一緒じゃん。ニュースとかを解説したりとかしてる部分で言えばね、社説とかね、解説記事とかあるじゃないですか。僕はホリエモンチャンネルとかメルマガでやってることと一緒じゃん。でも俺は 10% だよ。なんで読売新聞 8% なの？これは渡辺恒夫さんみたいな、すごい政治に力を持ってる元政治部のね、記者の人がいたからじゃない？多分そうだよね。だから、税率を消費税的なね、物の消費にかかるための税金をこうやって変えるっていうのは、差をつける。誰かが決めなきゃいけないわけですけど。っていうのは、めちゃくちゃ不公平だし、利権につながって、結局行政の効率悪くなっちゃうんだよね。消費税だともう、バチッと決まってわかるじゃん。で、多分、すごい消費税に令和新選組の人とかね、反対してるのは、わかりやすく徴税されるからですよ。例えばサラリーマンの源泉ね、徴収とか、やっとけば、税金どれだけ取られてるかわかんねえし、社会保障費なんて半額企業が負担してるから、企業が出してくれてんだってみんな思ってんだけど、それ給料転引きされてんのと一緒だからね、基本的には。だから、公明正大に誰からも、等しくちゃんと税金取りますよってのは消費税の思想なんですよね。直感比率の見直しって言って所得税とか法人税を抑え気味にしながら間接税である消費税で取っていくと。物の消費をね、しないわけにはいかないですからね。で、もう一つね、今ちょっとインフレになってきてるじゃないですか。食料品の税率を仮に下げたところで、今すごいばらまきやってるでしょ？ばらまきやるとどうなるかっていうと、需要が増えるんですよね。お金もらえるからみんな物を買うわけじゃん。物価上がりますか下がりますか？絶対上がるよね。今、すごい勢いでインフレになっていってるわけですけど、そんな時に、ばらまき政策なんかやったら、もっとインフレになるよね。つまり、だから、税率をね、10%、今10% でしょ？消費税。で、食料品の税率を 10% から 0% に仮にしたとしても 10% ぐらい簡単に物価なんか値上がりするよって話ですよ。今すごいじゃん、キャベツとか、米とか、パンもそうだし、もうパンなんかね、俺、小麦の奴隷とパン屋さんやってるけど、前パンの値上げした時めっちゃくちゃもう大騒ぎになったけど、今はもうそれどころじゃないぐらい米とかが値上がりしてるから、パンのこと誰も言わなくなりましたけど、値上げしましたよ。小麦の値段が上がりすぎちゃって、今の価格でパン売ってたら赤字になっちゃうからね。本当に。大赤字になっちゃうから、パンの値段値上げしましたけど、もう 10% とか余裕で上がっちゃうよ。だからそういう問題じゃないんだよね。やらなきゃいけないことっていうのは。財務省解体とか言ってる場合じゃねえんだよ。でもやっても何の意味もねえよっていうのはその通りなんだと思うし、正直、マスコミがあんまり報道しないのはバカバカしいと思ってるからですよ。意味ねえよな。意味ねえし、財務省なんか解体したらもっと大変なことになっちゃいますよってみんな思ってるからだよ。俺その考察を今、
X とかでやってたんだけど、年収800万で、あんなところで、朝から晩まで、身を粉にして、国民のために働いてくれてる財務省の人って俺すげえと思うよ。民間企業行ったら、何倍も3倍とか、多分2000万とか3000万とか多分取れるような人たちがすごい頑張って働いてますよ、正直。増税したくなかったらどうすればいいかっていうと、歳出を減らせばいいんだよ。歳出ってめちゃくちゃ無駄多いからね。俺ホリエモンはなんか財務省の犬だとか、ロケットの会社で補助金もらってるから、税務署で犬になってんじゃねえかとかってみんな言うんだけど、そんなんじゃねえんだよ。補助金って大変なんだよ、取りに行くの。まず、めっちゃ随意契約とか、仲間内とか政治家の仲間の人たちとか、そういった人たちに向けて作ってるわけですよ。つまり、補助金っていうのは、誰かが作って欲しくて、陳情をした結果としてできてるケースがほとんどなんだよ。もちろん困ってる人たちを助けたいとか、例えば震災復興でね、東北の復興しなきゃいけないから復興庁を作って復興予算を作んなきゃいけない。今だからものすごい課税されてるんですよ。法人税とか、申告分離課税のあれとかもそうだけど、株式譲渡益とかにも課税されてるんですよ。1%とかなんか2%とかなんかほんと、ちょこちょこ増税してですね、それが復興予算とかに回ってんだけど、俺もだって復興予算の福島に工場作ったからね、うちのインターステラテクノロジーズ工場作ったから補助金もらいましたよ。だけど、ちゃんと政策が作られて補助金が作られた趣旨にのっとって、地元の雇用の人数とかも決められてるし、地元に工場とかちゃんと投資をして雇用を生み出して産業を生み出してるわけですから、それはもう復興補助金のまさにその趣旨に沿った形で我々は補助金もらってるわけです。もらえるんですよ、みんな。これもらわなきゃ損だよ。マジで。いや、こんな無駄な補助金配りやがってもうだって配っちゃってんだから。俺もう結構だから、これはもらわなきゃ損だなと思いました、正直。だから忖度とかじゃねえんだよ。僕、だからうちのね、マネージャーやってた斉藤くんっていうのがガーシーさんの後任で、参議院議員になったじゃん。だから、財務省のさすがにね、野党だから、NHK 党だからさ、局長クラスは来ねえんだけど、課長クラスとか来てくれんのよ。経済産業省だの、財務省だの人たちが来て、話してると、すっごい優秀な普通の人よ。で、彼らに聞けば何でも答えてくれるわけですよ。政治家っていうのはやっぱ強いんでね。だから要は、政治家は選挙民に弱いし、有権者に弱いし、で、官僚は割と一般市民に対して強いじゃない？でも官僚は政治家に弱いわけですよ。ここはだから、うまいこと三すくみの構造になっていて、バランスが取れてるんですよね。で、何が言いたいかっていうと、補助金は、しかも役所って単年度予算じゃん？早くもう複式簿記にして、複数年度会計にしてほしいんだけど、分かりにくくてしょうがないよ、あれは。単年度予算の良くないところは、今年の予算を今年中に使い切らなきゃいけないとこなのよ。余らせられないのよ。だから俺もびっくりしちゃったよ。田舎でね、今、北海道の滝町ってところでさ、ロケットの基地とか作ってるからさ、そういうところにさ、補助金欲しいじゃん、道路とかさ。街で本当はさ、町道とかさ、道道なんだからさ、整備してほしいんだけどさ、未だに砂利道なわけよ。今度舗装されるらしいんだけど、そういうのも補助金でやっぱ、道作るだけで何十億かかっちゃうんだからね。ロケットみたいな最先端技術に関して投資を自社でやるってのは当たり前なんだけど、道路は公共財じゃん？みんなが使うものじゃん？だから、みんなで舗装してほしいんだけど、舗装するのにもう補助金必要なわけですよ。だからそういうのも、要は3月に近づくと、決算終わるじゃないですか。役所のね、予算のあれが終わるんで、そうすると、もう、その段階で要は補助金を使い切らなきゃいけないもんだから、使い切るために余った予算を使うように特別交付税みたいなものがあるんですよ。で、その特別交付税、何に使ってもいいらしいんだよ。なんかよくわかんないんだけど。で、それはだから、政治家とかさ、いろんな人たち、知ってる人たちが、借りに行くって言ったことは悪いんだけどさ、くるくるみんな行くわけです、わーっと。だから、知らない奴らがそんなの。だから、もうなんか、僕議員会館とか最近よく行くんだけどさ、もうそこ行ったらさ、籠池さんみたいな人たちばっかなわけよ。補助金に頼らないと生きていけない人たちとかが、もう、わんさかいるわけ。そういう人たちに、あなたたちの納めた税金が持ってかれてるわけ。で、増税したものが持ってかれてるわけですよ。だから、もうお金の使い道、すごいいいお金の使い道してるところもあるけど、例えばさ、維新の会がちょっと最後ね、ちょっと腰砕けになっちゃったけれども、OTC、オーバーザカウンターの略なんだけど、薬局で買える薬が処方薬で買うと安く、高齢者1割負担、
生活保護者 0%、そして僕たちは 30% 負担ですけど、それでも薬局で買える薬が病院で処方箋もらったらね、安く買えるわけですよ。だからそれに行ってる奴がいるわけ。風邪薬とかさ、熱、咳止めとかさ、そういうのをさ、で、近くのね、診療所とか行ってさ、もらってるわけ。で、これはもう医師会の利権。診療報酬をもらいたいから。だってさ、風邪ね、はい、風邪薬、はい、処方箋書いとくね。これだけでさ、診療報酬もらえちゃうんだからさ、美味しいじゃん。それ手放したくないから、医師会がね。だからすげえ抵抗してて、最終的に口約束みたいになっちゃって、腰砕けになっちゃってますけれども、こういうのとかね、やるだけで何兆円も税金をだからさ、セーブできちゃうわけよ。もうだから、減税されたいんだったら、まず、投票に行って、そういう政策を出してる党にちゃんと投票して、政治家を動かして、自らね、政治家に言えばね、動くんで。ということで、だからデモなんかやってても意味ねえし、ヒカルくんの言ってるね、税率を変えるってのは僕は愚策だと思う。いってらっしゃい。